どうすりゃいいんだこれ。よし。おい、気持ちいい。はい、どうもストックロックです。今回はですね X ツールさんの S1 というレーザー彫刻機、こちらを紹介していきたいと思います。で、今回のレーザー彫刻機はこんな感じで置き型になってます。かなりのね大きさがあるんですけど、まずサイズ感はね、横幅が約77センチ、奥行きが56センチ、高さが約18センチ5ミリぐらいかな、それぐらいのサイズ感になっております。で、まずね箱から開けて出てきたのが、取扱説明書と、こんな感じの付属品ですね。おそらくなんかテスト用の板なのかなっていう気がするんですけど、ちょっとまだ開けてないんでよく分かってません。で、説明書はフルカラーで日本語もちゃんとね記載されてます。まずね中を開けて組み立ててみたいと思います。では今回は、本体をご開帳する感じですね。ではオープン。なんかいっぱい緩衝材が出てきましたけど、なんかダクトかな、排気ダクトのホース、これなんだろうね。ツールキットですかね。中にはなんかいろいろ入ってそうですけど、はい、こんな感じで工具とか、細かいパーツがこのプラスチックのボックスに入ってる感じですね。もう一個入ってんな。ペンシェンなんだろうちょっとわかんないけど、はい、こんななんか謎の液体も入ってます。なんか細長い箱、なんだこれ。三角形っていうんですかね。三角形の、金属っぽい10本のボッコ。はい、電源ケーブル USB Type-C Type-A のケーブルですね。それとこれが今回の、心臓部になるんですかね。これがレーザーを照射する部分になります。で、今回ね提供していただいたのはここに書いてる通り 10W の製品ですね。はい、これは AC/DC アダプターですかね。ということで一応入ってるものはね以上になります。ではここから説明書を見ながら組み立ててみたいと思います。はい、まずはねこの付属の工具ですね。これ六角レンチにグリップがついているタイプになります。これを使ってまずなんか部品をね取り外すみたいですね。これなんか両サイドにあるみたいなんで、両サイドを全部外しちゃいます。そうするとこれが引き出せると。おい、来ましたね。これが 10W のレーザーを出してくれるパーツになりますね。これを取り付けると、このコネクターを差し込めばいいんだなきっとね。で、この背面のこのなんか突起物ですね。突起物をこっちの受け側になんか鍵穴みたいになってるんで差し込んで下に下げるような感じかな。こうか。はい、なんかついたけど手がグリスだらけになりましたね。さっきのこのツールボックスの中にネジがいっぱい入ってるんですけど、おそらく全部同じネジなのでこれで固定していきます。今またねツールボックスの中にこれが入ってて、なんかこれをつけるみたいですね。はい、こんなパーツです。ここに入れると、この突起物を合わせるのかな。これだけ。なんか磁石でくっつくんだ。なるほど。ただそれだけ。次はね背面です。裏側ですね。裏側のここがなんか排気のファンになってるみたいなんで、このカバーを外しますと。これそのままじゃダメなのかな。これ取り替えられるよっていう意味合いなのかもしれないな。で外れると。ファンが普通に入ってますね。でここもなんかダクトにちゃんとなってるので、これ別に取り替えなくていいんじゃないかな。一応ねここにこの排気ダクトですね、これがつけられるような感じになってるんですけど、窓の外とかに出す場合はこれをつけて排気した方がいいのかなって思うんですけど、僕はねいいかな。普通にこっから煙出てくれれば、むしろコンパクトな方が僕はちょっといいですね。使い方に合わせてね、ダクトが変更できるって感じだと思うんで、これはねついてれば嬉しいですよね。ダクトを後で用意する人もきっといると思うんで、しかもなんかファンも壊れたら変えられそうなファンでしたね。はい、せっかく裏返したのに何もしなくてよかったと。最後に電源ケーブルをここに差し込むと。で実際の電源スイッチがこちらになります。でなんかねいろいろまだ挿せるような端子があるんですけど、PC 接続用の端子 Type-C の端子だったり、あとここに鍵マークあるんですね。このツールボックスの中にこんな感じの USB ドングルが2つ入ってるんですけど、こうやって鍵マークついてるやつですね。これがねどうやら鍵みたいなんですよ。で鍵って何ぞやって思ったんですけど、使い終わった後にこの鍵を抜いておくことで、第三者とか自分以外の誰かが使おうとしても使えないような状態にすることができると、そういった意味合いの鍵なんですね。
でその鍵がこの USB ドングルってことでなんかちょっと進化してるなって思いましたね。ということであとはね電源を接続してあとコンセントに挿すだけで準備が完了と。なので組み立て自体は5分以内には終わるんじゃないかなっていう感じでした。ビス4本外して2本取り付けるだけ、そんな感じですね。最後にこの辺りのフィルムですね、これを剥がしていきます。おい気持ちいい。なんか押してもうんともすんとも言わないですよね。あ、これかな、緊急停止ボタンが押しっぱになってるのかなこれ。お、外れた。お、ビビった。右側に、さっき画面で見えてたと思うんですけど赤いボタンがあって、何かあった時にポンと押すと緊急停止してくれるものなんですけど、押しっぱなしの状態で固定されてるような感じだったのでそれで動かなかったみたいですね。なのでそれを解除したらすぐ動いたっていう、ただそれだけです。こんな感じかな。とりあえず今板をセットしてみたんで、いつものチャンネルロゴですね、これを印字してみます。今 PC の方から、本体の方にねデータを送ったんですけど、ここにロゴ出てますよね。でスタートするには本体の右下のボタンですかね、電源ボタンをポンって押す必要があるみたいです。ではスタートしてみます。ちょっと薄かったかな。電源っていうパワーを表している数値があるんですけど、今100のうちね15にしてみました。とりあえず15の設定で、シナベニアにロゴを印字してみてます。隣にすでに小さいロゴ映ってると思うんですけど、これは以前違うレーザー彫刻機でテスト印字したものです。はい、ということで終わりましたね。ガバ、結構薄かったかな。理想はやっぱりこれぐらいかな。もうちょっと濃くてもいいかなっていうぐらいなんで、次はちょっと30にしてやってみます。でちょっと一つだけね説明させていただきたいんですけど、今ね隣のこの PC ノートパソコンを使って接続していろいろやってるんですけど、これねスマホアプリでも当然できます。はい、こんな感じで今ねWi-Fi 接続してないんでちょっと今編集画面には入れないんですけど、一応スマホの方からアクセスしてね編集して印字することももちろん可能になってるんですけど、両方ね今中身を見てみたらパソコンの方ができることが多いです。その中の一つとしてね、この材料の位置決め、これが一番ね大きな違いになるかなと思ってます。今試しにやってみますけど、これをセットする時ですね、これ置きますよと。これ今このレーザーの位置ですね、これが PC と連動してまして赤い十字が動いてます。で一連の流れとしてはまず素材までの距離を測ります。なので自動測定っていうのを使いますけど、そしたら横から針みたいのが出てきて、はいカチンと、はい、こんな感じで高さを自動的に測ってくれるわけですね。これでとりあえず素材までの距離が測定できました。でマークを開始っていうのを押すと長方形、円、多角形、線っていう中から選べまして、今回はね割と長方形に近いんで長方形を選んでいきます。でマークを開始ですね。この左上と次右下、この点を自分でこのレーザーを動かして調整するわけですね。はい、まず左上、こんなもんかなと。 OK だったら本体の電源ボタンを1回押すと。はい、そうするとアプリ側にちょっと見づらいかもしれないですけど赤い点が出たと思います。次右下でここでまたボタンを押すと。はい、ちょっとこれ今 G かぶっちゃってごめんなさいね、場所ちょっと悪かったね。四角い長方形型の線が出てきたかなと思います。これで OK なのでこのエンドマーキングっていうのを押すと、はい、こんな感じで、四角い長方形が出来上がりましたんで、これで完成と。そうするとこのソフト上に四角い材料の位置が表示されましたので、ここに印字したいロゴを次落としていくわけですね。もちろんねここ G 書いたりとかいろいろここでデザインすることもできますんで、今回はまたロゴを入れていきたいと思いますと。はい、丸いロゴ出てきましたね。でこれかなり大きいんで、縮めていきますよと。ちょっと小さめにしますね。濃さを見たいだけなので、はい、こんな感じかな。これ画面上でこうやって素材ありきで位置決めできるっていうのはかなりすごいっすよね。こんな感じで電源さっき15でやったんで、次はもうちょっと濃く30ぐらいにしてみますか。で速度これさっき80でやったんですけど、もうちょっと速くてもいいかな。これマックス400なんですよね。速ければ速いほど粗くなるのかな。ちょっと一回400でやってみましょうか。はい、これで、設定保存はしません。とりあえず様子見なので。で加工に移動します。は
はい、そうするとプレビュー画面が出てきますんで、ここでレーザーの起動なんかを見れるわけですね。とりあえず今回はこのままいきます。スタート。ピッと。はい。あ、蓋をしてくださいって怒られましたね。はい、蓋します。よいしょ。はい、確認しますと。この辺もね、安全性能高いですよね。じゃあスタート。はい、準備完了。はい、準備完了ってことなので、この状態で電源ボタンを押すとスタートします。では押していきます。あれ、なんか何も印字されてないですね。一回止めます。電源30にしたんですけどね、全然パワーが足らんかったですね。これ多分スピード上げるとその分レーザー弱くなるのかな。ちょっと30のまま速度先ほどと同様の80に下げてみますね。これ80つっても結構なスピードでできるので合わねえな。ちょっと81になっちゃった。ここで80。はいはい、これで行ってみます。ってことでもう一回ボタンを押してスタートしていきます。やっぱりそうなんですね。速度上げるとちょっとレーザーの強さも弱くなっちゃうんですね。なのでさっきは印字されなかったみたいです。速度が80の電源が30、それでやると明らかに先ほどより濃い印字がされてますね。まだちょっと画面上には見えないですけどね。はい、ちょっとカメラの角度を変えてみました。こんな感じですね。こんな感じでさっきより濃くね印字されてるのがわかるかなと思います。はい、ということで終わりましたね。開けてみます。よいしょ。はい、できましたよ。どうですかね。かなり綺麗だし位置もバッチリかなと思います。これやっぱりなんかね、ソフトのね完成度がすごい高いですね。アプリケーションの完成度が高い。だから位置決めとかがすごくやりやすくなってます。次は同じ大きさで隣にね電源50ですね。さっきは30だけど次は50でやってみたいと思います。ではスイッチオン。はい、出来上がりましたね。よっ。はい、こんな感じで出来上がりました。こっちが 30%、こっちが 50%。僕はね 50% の方が好きかな。なんかこれはちょうどいい感じですよね。でこのアプリケーションがやっぱりすごくてね、位置決めが本当にすごいっすね。ここのセンター揃えとかもね勝手にやってくれるんで、ほとんどセンター合ってると思います。これはね本当に感動する。素晴らしいですね。次はねこちら同じシナベニアなんだけど薄いやつですね。厚さが 4mm かな。今回は印字するというよりはくり抜いていきたいと思います。もちろんねくり抜くってなるとレーザーが下まで貫通することになるので、その時のためにさっきのこの金属の棒ですね、これを下に引いて素材を浮かせるらしいですね。結構これツルツル動くんだな。こんな感じでいいか。で位置決めですね。いやーこれすごい加工の大きさにすごい余裕がありますね。でかいもんな。はい。でとりあえずこの左上らへんですかね、この辺りでくり抜いてみようかなと思います。速度を80にしてで電源マックス、これで行ってみたいと思います。さあどうなるんでしょうね。じゃあスタート。これ1回でくり抜けるのかな。それも含めてねやってみたいと思います。電源が 100%、 スピード80、これでどうなるか。結構煙出てますね。でもね煙が外に出てこないんですよね。ガンガン後ろの方に煙が吸い込まれていくのが見えてると思うんですけど、かといってね後ろからそんなすごく出てきてるかというとそうでもないんですよね。なんかこれあんまりくり抜かれてるような感じはしないですね。はい、終わりました。ただ濃い感じ。次はねちょっとこの速度を1にして同じ場所でやっていきたいと思います。同じ場所でやったら切断できるだろうっていうところで、はい、じゃあ速度1でもう一回スタートしていきます。ドン。はい、全く同じ場所ですね。さあどうなるのか。めっちゃ周り焦げてるすげえ焦げてんな。これなんかやばそうですね。火出てんの見えますかね。これはちょっと焦げててまずそうですね。ちょっと一旦止めます。ドン。
はい、一旦開けてみますね。これ見えますかね。ちょっとテカテカしちゃってますね。これなんか炭みたいのついてんのかなこれ。マックス出力で木材にやったらこうなります。はい、これはちょっとダメですね。でも裏面を見ると貫通してますね。あ、ここにあったちょっと全然ダメじゃん。さっきねこれ彫刻でやってたんですよ。彫刻はこれ真ん中を彫刻する、スコアはこれ周りを彫刻するのかな。で切断ってありますね。はい、これですね。じゃあこれ切断にして電源 100%、 速度4、はい、これでいきたいと思います。じゃあこれ閉めてスタート。あ、なんか次はいい感じですよこれ。おー、すごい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 。これはなんか切断できてそうな気もする。うわ、なんだ、こんなに早く終わる話だったんじゃねえかよ。じゃあ開けてみます。こんな感じになりました。でね、惜しいです。かなり惜しいです。ほぼほぼ切断できてる感じ。あ、抜けますね。なんかだけどちょうどいいかも。もうちょっとだけ速度弱めてもいいかもしれないですね。ただちょっとこれ焦げちゃうね。このね縁のね焦げを防止するためにハニカムプレートだっけな、下に金属の板引くんですけど、それを引くと効率が良くなってこういう風に茶色くならなくなるみたいですね。それはねもう別売りで売ってたり、もちろんセット品も買うこともできますんで、でもこれだったらいけますね。全然くり抜けますわ。はい、次はね切断と彫刻を混ぜてみたいと思います。で今画面を見てもらうと、まずロゴはこれ彫刻です。で電源 50% の速度は先ほど成功した80だっけ、80にしましょう。でもう一個のこの縁の丸ですね。この縁の丸い方は、切断にしてます。で今と同じ設定、ギリギリ切れなかった、いい具合の設定ですね。ただこれちょっと若干焦げちゃったんで60ぐらいにして、この加工回数を2とかにしたらいけないかな。で焦点を下げる、こんな感じで1回で彫刻と切断を両方やってみたいと思います。で今もうフレーミングはやってあるのでこのまま加工に移動します。で本体閉めまして、よし、じゃあこれでどうなるかですね。はい、行ってみます。スタート。スイッチオン。さあさあさあ、うまくいくのかな。でここでねちょっとやりながらいいところを喋ろうと思うんですけど、でこの加工タイムが出てるのがすごくいいですよね。15分37秒でできるってことで、残り時間もレフトタイムっていうことで表示されています。お、切断になった。お、終わりましたね。いやー、くり抜けてるのかがドキドキするな。どうなんでしょうね。あ、くり抜けてる。あー、きたー。オッケーですね。これいい感じ。でもやっぱりちょっともうちょっと切断の時力弱くてもいいかもね。ちょっと縁がこう焦げちゃってますもんね。もしくはハニカムなんちゃら、下に引く金属の板なんかを使うとこの茶色い焦げをね防止することができると思うんで、もしくはアルミホイル引いてもいいかもね。でもハニカムなんちゃら買った方が綺麗にいくような気がします。で一応これコースターのつもりで作ってみたんですけど、ちょっと一回り大きかったかな。もうちょっとちっちゃくてもよかったかもね。それでもまあいいかっていう感じなんですけど、こんな感じでとりあえず綺麗に彫刻と切断することができました。これはすごいね。楽ですね。はい、ということで今回はね、X ツール S1 の、基本的な使い方っていう部分と、あとこんな風な仕上がりになるよっていうことをやってみたんですけれども、こちらの製品は置き型ってことで、それなりにメリットもあったなっていう風に思いました。メリットその1、保護メガネですね。保護メガネを全くつけなくていい。こいつ自体がもうレーザーを防止してくれているので、特別ね作業者、私ですね、保護メガネをかけたりする必要がないっていうところと、全部この中でね作業してくれるので非常に安全性が高いなっていうふうに感じました。それとプラスこの中でやることによって煙ですね、一応後ろから煙は出てくるんですけど、他のレーザー彫刻機より煙が出てくる量が非常に少なかったかなって感じます。もちろん長時間やってると部屋が煙たくなってきたりっていうのはあるので、排気は必要になってくるんですけど、そういった場合もね、今回つけませんでしたけど、こういうアタッチメントがあるので、これを後ろにつけてもらって、例えばこ
これを窓の外に出すとかね、壁とかに加工したらね、そのまま排煙設備が作れちゃうかなっていう風に感じますね。でこのぐらいの 4mm 圧のものであれば一発で切断できるってことも分かりましたし、パワーもね申し分ないかなと思います。で今回この 10W っていう製品だったんですけど、これの上にね 20W、 さらに上に倍の 40W っていう製品もあるんで、もちろん金額は上がってしまうんですけれども、この切断能力とかにね不足を感じている場合はそういった製品を花から検討してみるのもいいかもしれません。で今回は本体だけのレビューだったので、ハニカムなんちゃらっていう台だったり筒状のものをね回転させながらレーザー加工するってことは試せなかったんですけど、そのモードもこのアプリケーションの方を見るとめっちゃ細かく設定できるような仕組みになっているので、かなりね精度高いものが作れるんだろうなっていうのは実感することができました。で X ツールさんの今回一番いいなと思ったのはやっぱりこのアプリケーションですね。アプリケーションがね本当に素晴らしい。デザインも結構できるかなと思ってまして、でもちろんスマホの方でも一通りのことができるのでそんなに不足はないんですけど、これ画面上でね全部組み立てて好きなことができるのでかなり自由度が高いなっていうふうに感じました。今回この X ツールさんの S1 ですね、レビューしてみて、こんな人におすすめできるなと思ったのが、場所の確保ができる人、まずこれぐらい大きいんで場所を確保してもらうことが必要です。素材に対して彫刻してそれからものづくりをしようと思ってる人、素材のものにあってそれをまたさらに加工して作品として仕上げる、そんな形をね想定している方はね置き型をおすすめします。ただもう出来上がったものに対して彫刻するってなるとなかなか平面のものじゃないと難しいんで、そこは注意ですね。で今回は開封から実際の作業手順のところをね詳しく説明させていただいたんですけど、実際の作品作りっていう点はね次回の動画で紹介したいなと思ってます。なんか最近の動画30分超えとかになっちゃってちょっとね一旦区切りたいなと思ってるんですよね。ということでねかなりいい製品なんで、興味がある方はね是非概要欄の方からリンクをチェックしてみてください。これはね本当にね失敗はないと思う、おすすめします。はい、ということで今日はこんな感じで終わりたいと思います。この動画を見てちょっとでも面白かった、参考になった方はチャンネル登録と高評価よろしくお願いいたします。ではまた次回の動画でお会いいたしましょう。またね。